やるとするかね。更新されてるかな。ブログが更新されてるかちょっと俺はチェックしないといけない。あ、変わんねえか。まあこんな感じだな。あらすじはそんな感じだ。ヘラクレスが仲間だと。で、旅の翼が出てきたな。定番のちょっと有名なんだ。ほうほう。大事件発生、大事件発生。なんか土地くれてんのか。すいません、引っ張りだこ。ほう。魔物のせいそれが作れなくなって。とりあえずなんか魔物があれだよな、いっぱいいるよな。なんかあ、これどのぐらいなんだ。混乱を直すスカラベ、高えな。買っとくこれ。じゃあ3つぐらい買っとくか。前なんかあれだったもん。なんかちょっと状態状況はあれだな。じゃあとりあえず3つ買っとこうぜ。そのうちなんかあのなんかエスナとかそういった類のなんか魔法が手に入れば非常に助かるんだが、まずどうなるかわかんないけどな。てててててて、まあじっくりいくか。じゃじっくりとのっぺりいくか。じゃ死んでいたら戻る、まあそれを助けに行くって感じか。じゃ今回はそれが目的となんだな。てててて、レイヨのブログ面白いな。でもこんどうなんだろうな、ヘラクレスはあれなのか。なんかやだな、もしなんか一時的なメンバーとかだったらなんかそういうなんか可能性がなきしもあらずか。汚いのヘラメス死んで、なるほど。いやむしろそろそろヘラクレスなんか死亡フラがもうそろそろなんか来るんじゃないか。もう恐ろしい気がす、なんかちょっと恐ろしくなってきたな。もうお前には用はないみたいな感じなんだ。消されるかもしれない最後らへんでな。盛り上がりの言い過ぎだろこれ。ちょっといくらなんだ。そう結構なんかあれだよな。なんかあでも全然強くねえな。うりゃもう強い。あでも倒せねえ。え嘘、うらなったって何。あうなったか。32回復。歩行術ってのがいたよな、確かな。あ、歩行術ってあったら、ヘラクロスの定番のあれじゃん。これ、いい加減に。軽く片付けた。どういうことだよ、軽くって。本当かよ。話を持ってんじゃん。こうやって歴史は話を持ってないからなんだな。こうやって受け継がれていくんだな。もうなんか俺はその、なんかあれを瞬間を見たような気がする。恐ろしすぎる。お、わけのわかんねえ輩がいんな。ででででで。ずいぶん広くねえかこれ。ずいぶんと広くねえかこれ。またこのフライング愛じっと見つめてる。何何、眠った。マジか。ラリホーかこれ。ラリホーなの。なかなかこれは厄介だな。ててててててよヘラが結構硬いよな。おお、あびっくりした。こっちなんかだと思ってましたよ。全然あれだな。なんか終わったてかめっちゃすごいな経験値。急になんか経験値なんかインフレし始めたぞ。一応回復した方がいいか。ちょっと恐ろしいから。何があるか分かんねえ。これから先はこれから気をつけていくんだ。これに、あ、いける感じ。こっちこれどうなってんねって。これてててあっちからも行けるし、こっちからも行けるな。あ、こお互いルート誰だろ。そう、噂の行きたいのか。はい、行きたいけど魔物が目を光らせていてな。なんかボスがいいのか。じゃあ一緒に来てくんないの。戻ってきたが、てか戦闘長えな。一戦一戦が状態以上使ってくるからな。なかなかな、結構時間かかんだよな。眠らせてみな、眠らせてまた。これ罠臭くない。これ罠じゃねえかこれ。おお、罠じゃなかった。警戒しすぎか。いやこのぐらい警戒した方がいいよな。何があるか分かんねえからな。てって言って、おお、なかなかあれだな。結構広いか。まあ言ってるのそんなでもねえか。今のところはダンジョンさんめっちゃ長いって言わないよな。あ、こう繋がってる、さっきのところに。ドゥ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 。複雑に地形が絡み合ってる。まあそろそろボスが来てもいいかもしれない。じゃあこれ。なんじゃこのわけなかんな。ドゥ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 。おお、マジか。おお、いった。よかったよかった。そんな、あ、強いな。でも地味に強いぞ。ずっしりとした手声ね。とんでも、あ、でもそんなあれだな。強くないけど美味しいぞ。ててててヘラクレス、これ前にすべきか。これヘルメスの帽子、
これはちょっとあれじゃないか。姉さん、じゃあこれだな。ててて。なんかいそうじゃね、ここ。あ、いるわ。あ、意外とあれだな。ダンジョンさん長くねえな。ちょっと回復するわ、じゃあ。よーし。じゃあこれでいくわ。デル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 。怖すぎる。いや、怖いよ、ちょっと。いや、マジで怖い怖い。やばくねえか、マジで。しかもあれか。結構早いな。早いから。まあ、ちょっと先に行くかと思う。これやばいだろ、これ。肉を食いちゃう。うわ、やばいやばいやばい。いや、めっちゃ強いぞ。ちょ、これ防御だな。お前、ヘラクレス、お前、こういうなんか蛇と昔戦ったろ、お前なんか。倒してくれよな。ヘラクレスはいいけど。よし、このままいくぞ。まあ、いけそうな感じはある。いけそうな感じはあるけど。いや、まひした。マジか。あ、そういう。まずいね。これじゃ防御もできないじゃん。まあ、とりあえず回復して。まあ、とりあえずこれでやってもらうしかないな。いや、狙われた。おし、まあまあまあいいだろ。あ、マヒキはこそも回復すんな。やばくね。で、死んだじゃん。え、あれ今死ななかった。今死んだよな。体力ゼロななかった。それともあれなの、なった瞬間は大丈夫ってこと。よくわかんない。謎に包まれてる。うぎゃーって、うぎゃーってやべえもん。なんか断末魔なんかとてつもないことになってる。あ、これ死ん、あ、大丈夫かな。やられた。気合入れた。おお、なんだ、力できた。おお、ご授業してんだ。もうちょっと、もういけるだろう。あ、もう使えねえぞ俺。もう回復もあと2回しか使えねえ。どの状況が多いぞ。やる気はあるのかも。ヘラクレスが頑張ってなんだか。てか、レイオンばっか狙ってんな。なんなのそのあれは。あれ、ちょっと待って。お前、パー、扱いんじゃねえかよ。でも、自分で回復しろ。おい、でも、しぶてえな。しぶとすぎる、こいつ。いい加減にしろ、マジで。ちょっとこれミスったぞ。なんか、ちゃんとバランス、気持ちのちまった。ああ。やらかしたな、これは。あ、じゃあここであれなの。あ、気ぜ？え、これどういう、これどういう状況これって。死んでんの？長め！ちゃんとなんかあれだな、すげえ。ちゃんと西洋のあれがある。効果はなかった。何やらしたい今、お前。早く倒してくれ、お前。こいつはわけなかったやらない。とどめた。おー、死んだ。本当にとどめだった。なんとか出す、こいつ。おー、600。危なかったな、これ。とんでもない。あ、回復してる。あ、戦闘終わったら回復するんだね。そういう感じか。まあ、そうやったら便利だな。おい。で、この先何があるの一体。いや、むしろ何がいいのこの先に。謎でしかねえぞ。お、なにこれ、神殿。で、俺もしかしてまたあれなの。また戻んなきゃいけないパターン。ヘルメス、あ、噂の問題が多い。問題ありありだよ。問題しかねえよ、ダイダラス。あ、じゃあね、これであれなの、ダイダラスのあれ。泉を使って旅の翼。これもしかしてあれか、俺戻んなきゃいけない。あ、そういうこと。ごめんなさい、から感じた。ヤドルの感じた。お、ノアルーン。ダケープ。ノアルーンってこれ。お、やった。来た、これ。終わった。戻ってきたぞー。お、戻った。てか、なんか洞窟いなかったんだよな、さっきのダイダラス。ただもじゃないの。お、生まれどちらかね。こっちは知りたいぐらいだ。なんだそれ、なんだそれ。ありがとう、ダイダラスが帰ってきた。どこにダイダラス、ダイダラスは。おお、ここにいたのか。この忘れんぞ。え、でも旅の翼もいらなくねえか。だって神殿誰でも行ける。え、だってあのルーラー覚えたよな。旅の翼ってあれでしょ。だって飛ぶあれだろ。同じ効果じゃないの。姫の翼じゃないのか。マジで飛んでいく。え、一緒じゃねえかこれ。謎めいてんな。ああ、世の中どうなってんのかね。もしかして、何これは失礼。え、ああ、びっくりした。何かを感じ取ったのかと思ったわ、我々から。さあ、止まるわ。何、ヘラクレスなんか寝てないんだけど。これどういうこと。なんで、あ、悩んでるのか。
この辺りないのかな。あ、最近なんか行ってないの、そういえば。謎名店な。勝負はならないんだよ。おお。お前ら置いてくぞ。待ってくれ。お前ら、ここ何なの、これ何部屋なの、これ。謎でしょうがないんだけど。え、これどっから、どこに行けばいい、どうしようかな。じゃあ俺の、アテネは多分、じゃあ俺のちょっとお気に入りのあれか。あ、こういう感じか。おお、スパルタ行ってみるわ。なんかまた来てくださいって言ったの。あれ変わってる、魔物退治。修理されてるか、なんかここら辺なんか変わってるような気が。でも気がするんだが。ててて、気のせい。俺の気のせいか、俺のこの学校なかったような気がするんだけどな。なかったよな、学校な。厳しく教え込む。スパルタ教育で。ほんとスパルタだもんな。スパルタとはここから来ている。ててて。お、ここにもいる。やる気満々じゃねえか、君たち。誰だか、おお。面白いな。そういうなんかズバッとした質問をしてくるからな。例外ではない。そう、なかなか確信をついたなんか質問してくるね。誰と戦うの、確かにその通りで。一体誰と戦うのか。謎でしょうがない。防具屋。変わってるな。選手の仮面。これ買うか、じゃあ。うん。てか、割と金余ってるよな。そこそこには。選手の仮面、じゃあ一個で買ってみる。これ、あれか、兜。これは兜扱いでいいの。謎めいてるけど。てて。めっちゃ上がるじゃん。めっちゃ上がる。上がらない。あなたは鉄の裏いらないのか。なるほど。いらない感じね。で、ここで、じゃあこれでいいよ。これでいいんだな。わしは剣を使うさすが。あれこんなやついたっけ、言われたじ。はいはい。誰か受け継ぐのか。ほい。剣。もう身につけてる。ああ、はいはい。剣はあれだろ、斧。もう全員にやってもいいんじゃない。はい。謎だな。結局俺は、どう言えばいいの、また道があれだな。この上、左は行ったのか、右上の方じゃあ。生なさい。よくわかんないな、この世界の感じが。どのぐらいの規模なのかっていうか。あそこは行っただろ。やっぱ敵強くなってんだよな。敵強くなってるとか、なんかしぶとくなってるわ。まあ強くなってる。まあ攻撃力が高くなってるパターンもありえるけど。これ何、これはめちゃくちゃ怪しいだろ、これ。これ一体何て言うんだ、一体何て言うんだね。お、これ誰が言ったね、この謎小屋は。お、これなんかあれじゃない、奥義でしょうか。失敗が少なくなる技を教えてやるの。おう。身につけてる。あ、そう、あ、ミスが少なくなるというわけか。なるほど。あ、そういう感じなんだ。覚えておかないと、これ忘れそうだな、これなんか、ね、また訪れた時に。多分これもう一人ぐらい名前じゃない、来るだろ多分。あれが、仲間。え、これいっちゃった、え、宇宙の遅くは乱れている、宇宙の遅くは乱れている。これ大丈夫か、これ。あ、待ちがある。これ大丈夫、これやばくねえか。あ、おめえか。曲はなんかやばそうだな。ほう、トロニクにさ、お、へえ、そういう感じなんだ。まあ、とりあえず一回寝るか、じゃあ。一回寝てから判断しよう。また起きてるよ。寝てることないんじゃないの、あの人。実は寝る。寝てない。そういうことなんだ。半分人間、半分あれだから、神様だから、寝る必要がないのか。旅のつまさが安くなるらしい。ダイダラスにはまた会いたい。ダイダラスはなんか将来的に何かしらなんかあれなのかな、やってくれるのか。おお、なんかめっちゃ歪んでんな、これ。気持ち悪くないっす。むしろこれ夜の方が良かったかもしれんな、これだったら。なんか東の山の洞窟、東の山行ってない。不死身の男の、お、不死身の男の噂、新たなあれか。東彫刻か、何か掘り続けている。何も食べずに仕事をしているのと。
不死身じゃないか。まあ、そういう、なんつうの、まあ、比喩で言ってんのかな、もしかしたら。異国の風景。そういう例えで言ってんのか、じゃあ。わかんないけど。赤いネクタル。谷のまず。なんかこれ気になるな。なんか引っかかるな。まあ、家にしとくわ。多分そんな大したあれじゃないだろ。アイテム自体は。中途半端な街。誰も通り過ぎていく。とどまろうとしない。変だと思うわ。また魔物のせいだろ。基本なんか全て魔物だからな。もうとりあえず何でもかんでもなんか魔物のせいにしてるからな。今のところは。トゥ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 。謎で埋め尽くされてんだ。あれだ。払えてしまったのか。ための商人さ。金出しちゃってここ借りている。おお。武道士。ええよ。君がそういうんだったら別に構わんよ。俺はそのままスルーさせてもらうから。宝箱はいいのにな。どういうこと言ってんのか。あれこれ入った俺。入ってないね。酒場。おう。昼間誰も来ない。たまには飲むかじゃ。あ、夜になると来るんだ。ラナルとあったようなせばな、2に。ってことはなんか、夜、なんかひっくり返すやつあるかもしれんな。そういうのが使えないらしい。またあいつか。まだ人気あってるわけだ。え、何リバイアさん徘徊してんの？マジで？聞かされる。ああ、みんな言ってんな。暑さ変だと思うわ。てててるてて。結構あるな。こうやってなんかいろんな街でなんか小さいなんかあれだな。何かが起きてるな。よくわからないことが。外国勢が参加してて、助け進めない。おお、そういうとこないですよ。おお、なんかあれじゃないか。武器屋。黒金、結構なんかあれじゃないか。黒金の剣、弓矢、ID、王の戦いの。まあ、剣でよくね。もう新しいなんじゃ、黒金の夜。なんかさっき肩ばっかりなんだけどな。なんかもったいなかったか。盾。鎧だけ買うかじゃあ。足の怪我があれかもしかして。じゃあ、怪我を買うか。怪我と、まあ、怪我でいいやじゃあ。道具屋は、まあ、こんな感じか。だいぶなんかアイテムがいっぱいになってきたな。そう、整理しないとやばいかもしれない。誰だろ、死の毛が強いな。で、黒がね。てててるててて。まあ、しばらくはそんな感じか。戦士の仮面。あれ、あなたの今何装備してる？そもそも。上がってんな。じゃあ、これでいいか。謎の国に来てしまったようだ。で、この何、この人生の話かよ、これ。いや。何や話じゃがな、いいよ。わしの畑じゃった、ほう。トルから来たための商人をわしの家に泊めてやったんじゃ。陸地を歩いて食べするのが普通だった。何度わしの家にやってきたんだ、ほう。仲間を連れては、それはなんか迷惑だな。家をたくさんあった、お、優しいね、ずいぶんな。それはこの町じゃ、ほう。いいえ。ふっ。なんじゃそれ。とりあえずサクッといくかじゃん。てってってくてんてって。てててててん。あ、と夜だ、夜。誰もいねえじゃねえか。なんだよこれ。客は少ない。もう詐欺かこれ。50ってさらになんかあるな、ケチ。お前がケチだよ。お前がケチというならな、魂を売り渡してなんか、お前はもう気が狂ってしか言わないよ。もう許しがたくないぞ。よし、まずサクッてたら俺もう寝る、俺はもう寝るからな。俺は寝るからな。どんだけやってんの気分やばそうだろこれ。なんだこのやばいの。見た目が気が狂ってる。魔物がうろついてるってもの。魔界のあれだよな。なんかやばいの。うろつきすぎだろ。気候兵。てててん。もう倒してくれ。おー、ええぞ。ええぞ。待っと。おー、あ、でも今そんな強くないんだな。見た目の割には。てててて。敵の強さがよくわかんねえな。むしろなんか昔の敵がなんか強くなった方がなんかやたら強く感じる。でこういうのが初見のやつがそんなになんかレム初見のやつがそんな強く感じないというか戦闘中に使うやつか。あ、ここ、これここ、よくわかんない。行くよ、もう行っちゃうよ。ダンジョンそんな長くないってのがあれだな。途中こっちか。うわー、広いなこれ。これはとてつもなく
デスマット。敵のバランスがなんかよくわかんねえな、なんか。テレテテボスがなんかめっちゃ強いってわけでもないし、なんかボスはなんかなんとなくなんとかなるレベルなんだよな。とりあえずまあ注意さえすれば。なかなかしぶといな。まだ昔に比べたらあれかなんか、まあ、だいぶ優しくなってんのかな。だってなんかもう昔だったらなんかもうさ、もうなんか2、30、50の攻撃をなんかもう3回とか3回連続とかたまにあったから、そういうのひどい時だ。その時の時代に比べたらまだあれかもしれん。まだ良くなってんのかもしれない。よくわかんないけど。ヘラクレス、ヘラクレス、お前サボりすぎだろ。お前相当サボったんだなって考えたら、まあ、あれなんだろう、まあ、時間経ったんだろうな、きっとな。知らねえけど。エイドマント、お、これはあれじゃねえか、こういうのめっちゃ強いんじゃねえか。名前がめっちゃいいじゃん。35。あ、同じか。あれ、同じね。あ、同じじゃねえか。あれが。ちょっと頭が、ちょっと今頭おかしくなってるかもしれない。ちょっと金額狂ってるかもしれない。で、なんか今俺は師匠の怪我をつけた気がするわ。永遠のマントか。永遠のマントじゃ君にあげるじゃん。あ、これでいい。これでいいんだ。右かじゃあ。こっち行ってみるじゃん。あ、広く願いだろ、なんか。とてつもなく広いよな。あ、これ繋がってないこれ。何これ。嘘。絶対怪しいだろ、これ。怪しいと思ったけど違うのかな。3つもあるな。じゃあ真ん中じゃないか、これ。この感じでいったら、なんか。あーちょ、お宝が。おい。スカラベ。て。おー、なんか人がいる。あなた方一体何者？誰あなたたち。この、ん？お。お？何なの一体。あー、噂の？最初のお客さんだ。よく調べておくれな。よく調べる、これ？大丈夫か？え？あ、これは。え、なんか、でもだいぶ廃れてない、なんか。この風景は、これあれだよな。夢に出てくる風景なんだ。あ、お前あれなの？この夢を見るのか。この夢は。夢の中に出てきた。おう。夢の景色を求めてさすらう不死身の旅人さ。面白い。夢の景色を求めてさすらう不死身の、このせん、この文章すげえな、なんか。なんか。破壊的な文章、破壊的ななんかワードがなんか混じりまくってるぞ。夢さすらう不死身の旅人って、ね、面白すぎだろ。不死身って何のこと。死ねないんだ。全然覚えていない。え、何人ぐらいいんだろうこれな。何かわかるかもしれないだろ。夢を見るけど不死身かどうか試すことないから。何か覚えてるか。何も覚えてない。覚えてないよ。そうか、俺たちと同じだ。連れてってくれ。うん。反対しないよな。旅編みすると申すしな。手見しようっす。あなたは。わしも連れてって。え、これ人数は足りてる？足りてるっつうか、なんか枠はあんの？ステイヤ。飯使いみたいなものだね。ほう。行くところがない。そうか。話は決まったな。休んでもいいかな。もちろんだと思う。旅の中身加わった。て。え、これメンバーいるわけ？おお。寝た？寝おったか。え、なんかあれじゃない？なんか。え、石になってね。え、誰あいつ。誰この。え、お前誰だよ。何者だ。おい、お前誰だよ。なんか悪そうなあれだな。あら。え、何これ。どういう状況。夢は変わった。夢は変わった。どう思う。どう思う。すぎ。1、2、3、4、5。え、5人。え、5人いけるの。え、めっちゃスターあるじゃん。最強じゃん。魔法なんか使えるのか。あなたが何も使えねえのか。レベル12で。まあでも妥当なんかな。じゃあレベル自体は。手道さんなんかあれだな。まあ割とそこそこにはやる気のあるなんか装備してるけど。ステイヤなんかあれじゃないか。ちょっとなんかつけた方がいいんじゃないか。何でもいいから。戦士の茨の鞭。
あれなんか俺なあれムチ俺どっかやったか記憶にね、安らぎの杖、鉄の鎧、じゃあもうこれあげるよじゃん。もう適当にやってくれたのよ。マント、戦士の斧。まあ、これでやってればあれだろ。まあ、茨のうちでいっかじゃん。で、あなたは、長槍とか言うわけなかんない装備してっから。じゃあ、それだったらあれか戦士の斧か、うん、あ、でも後ろから装備できるって利点があるのか。え、これどうすんのこれから。帰ればいいの。同じ変わらん。これ何なんだこれは。謎が多いな。しかもなんかどういうあれなんだろう。さあどうする。もうちょいやるか。じゃあダケープこれいける。これ多分何もないよなここな、おそらくは。でこっちの方行ってないから、あれだ、さっきさ色違くなかったな夢の中で。しかも3人しかいなかったよね。あれ、いや別のやつなのかあれ。え、別のやつってこと。なんだどういう状況だ。ヘラクレスもいねえんだよな。不死身のやつしかいけることはできないって感じか。よくわかんねえな。なにそれぞれの、あ違うか、アトラスだ。あと、ん？なんかあの子孫つったもんな。どこに行けばいいんだって俺は。あ、そこ、そこ。あれがある。じゃあこれ行くかじゃん。行けんのこれ。私は無理みたい。あなたは無理なのね。ほうほう。これは、入れない。入れないね。どこに行けばいいんだってこれ。お、なんか、神殿が見えた。神殿あれどうやって行くんだ？あ、ここから行ける？あれなんか村がある。あそこどうやって行くの。ディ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 、あいつらあんなに黄色いのあれなの、なんか泥だらけになったからってことか。わかんねえけど。アポロン様の神殿、まあ建物がどたらこたらつったような。そういえばな、心の余裕もなくしてしまったのですか。ほとんどいません。てかこんなとこまずそもそも来ねえだろ。こんなわけなあかんねえ、なんかもう変な魔物が大量にいるとこがね。同じから感じた。お、なんだなんだ。MR。バトル戦闘になるか ?M トール。M トール。とりあえずなんかレイヨンはなんかあれっぽいけどな。まあこう日記もあるぐらいだからな。相棒的なからかあれかもしれないけど。一緒に食べることになった。少しだけ可愛い。なんだそれ。おとなしすぎるな。おとなしすぎるのがいいんじゃないの。いいじゃないか、大人しすぎるってのは。俺もよくわかんないけど。で、俺は一体どこに行けばいいんだ。上？上行けないか。え？見た感じだとこっちしかない気がするんだけどな。さっきの大穴のさ。え、こっちじゃないの？お、なんかある。これ何？落石に注意。あ、入れるの？おお。ダンジョンか。なんとかしないと進めないとこどうすんのこれ。なんとかできるか。お、時間を潰してきてくれないか。大丈夫、時間を潰してきてくれ。何すればいいのって。おい、待ってればいいわけ。あれ、あ、終わったの。なかなかの腕前だろ。一体お前何やったの一体。君たちはよくわかんねえな。どういった行いをしたんだ一体。あ、行くぞ。じっと見つめるな。戦闘は超楽になったけどな。かなり楽になったけど、結構回復もめんどくせえ。こういう感じだよね。まあ、とりあえず、なんか楽になったのか？よくわからんぞ。謎でしょうがねえわ。ててててて。まあ、多分5人マックスなのかな。じゃあ5人仲間になるってこと、最終的には。そういうことなんだね、きっとな。恐ろしい話だよ、多分。こいついなかったよな。キングオーク。なかなか喋ってるぞ。あ、こいつ多分、耐えてくれたら 200近くあるかもしれない。早く倒してくれ。ガードするな、もん。
錆びた剣。錆びた剣ガンガン手に入んな。じゃあこれあれなの、これはあれじゃないのか、錆びた剣って違うのかな。昔のシリーズだ。何をしか忘れちまった。切り裂きの爪、切り裂きの爪、爪はなんかお前っぽいよな。42変わんないのか。呪われちまったぞ、呪われちまった。早速じゃ使ってみるか。じゃなんかあったよ、聖なる雫。はい、軽くなった、呪いが解けた。これはアイテムどうなってるの。これ、あ、一応これあれなのか、もうよくわかんねえか。あっちはないと。これボスいんのかね、コーナー。まあいなくてもいいけど。どこ、多分なんだが2回攻撃かもしんねえ。切り裂きの爪2回攻撃だぞ。おお、なんかあのヘラクレスにおいてあれはでかいからな、2回攻撃は。これさ、やばくねこれ。なんかしかもめっちゃなんかゆっくり。あ、なになに、キャー、やばい、これやばい、やばいよ、やばいよ、これ。どうにかしないと。早く行け、早く行け、バカ野郎。うっ、大丈夫か。うん。でも、僕はダメだ。え、やっぱり不死身ではないんだ。え、しっかりしろよ。ステアは、ここです。やっぱり君は、お前が不死身の、君のそばにいたから。あまり喋るんじゃない。え、なに、あの夢の国。え、え、おい、え、なんか何も言わねえのしかも。え、マジで昔みたいに展開というパターンは、まあ、ありえるかもしんないけど、いやーでもなんか容赦ない気がするな。え、なんか恐ろしいぞ。これからどうするんだ。そうね、一緒に行くしかないのか。夢の風景を見てみたい。お前がじゃああれか、何、あの人の忘れないで、知らずに済んでるよ。まあ確かにな、分かって世話してくれた。何もお礼ができなかった。悲しいな。もういいだろ。そんなまあ生きり立つね。冷たい人。いや、そうなんだ。なんか面白いな、なんか面白いって言い方あれだけどなんか。おお、聞こえた。あ、こっちがあれね。本当の姿っつうか、まあ本当の姿って言い方も変だけどさ。あ、そういうこと？なるほど。え、じゃあこのメンツはもう決定なのかじゃ。逆になんかヘラクレス抜けそうな気がするんだよな。なんかさ、早すぎんだよ、来んのが。恐ろしいな、マジで。おい、どこ行くのこれ。こっち？ずーっと今、下の方に来たら。待ちか、これ。これが噂のあれ？トロイ。城かな、これ。あ、入れるな。後回しでいっか、これはもうちょっと次回に回すわ、じゃ。これなんだろう、多分。よし。おう。では、またな。